AI とおしゃべりするゲームって一人で作っても勝ち目あるのかな？ある。一人で作って5000万円を売り上げた作品がある。一人で？ AI ローグライトというゲームだ。推計で3万6000本売れている。うわ、ちゃんと商売になってる。ただしこれが上限ではない。一番当たった作品は6人のチームだ。6人だとどのくらい？ 3ヶ月でに1000万人が遊んだ。6人で2000万人？その一方で約50人がかりで作られた作品は1年で客がほとんど消えた。50人が6人に負けてるってこと？評価は8割が好評だ。褒められた上で人が戻ってこなかった。うわ、それが一番怖いやつだ。聞いているのは人数でも予算でもない、どの型を選んだかだ。沈む方と勝てた方、それ作る前に知りたい。人数でも予算でもなくて型で決まる。そう言われてもまだピンとこないな。先に答えを言う。伸びている。ただし勝っているのはごく一部だ。伸びてるってどのくらいの話？ AI とおしゃべりするアプリの累計ダウンロードが2億2000万を超えた。日本の人口の 1.7 倍くらいが1回は入れてる計算か。いい換算だ。しかも去年の上半期だけで前の年の2倍近くに増えている。へえ。お金も動いている。この分野のアプリ課金は去年1年で1億2000万ドルだ。年に176億円。うちの感覚だと中堅のソシャゲ1本分ある。その言い方はうまい。規模としてはまさにそのくらいの箱だ。でもそれ海外の話でしょ？日本にも来ている。ゼタという推しキャラと話せるアプリが国内で200万人だ。国内だけで月に1億2000万円？しかも利用者の9割が10代と20代で 65% が女性だ。おじさん向けじゃなくて若い女の子の遊びなんだ。そこが大事だ。想像していた客層と実際の客層は大抵違う。じゃあ今から入っても間に合うってこと？そこに条件がつく。この分野には収益化しているアプリが337本ある。そのうち上位1割が売上の 89% を持っていく。残りの9割で 11% を分け合うのか。生涯の売上が100万ドルを超えたのは337本のうち33本だけだ。10本に1本。市場が伸びてるのと自分が勝てるのは別の話なんだ。今日一番大事な言い換えだ。だから型の話をする。市場は伸びてる。でも上位1割が売上のほとんどを持っていく。理由は3つある。安くなったこと、早くなったこと、覚えるようになったこと。安くなったってどのくらい安く？3年ちょっとでおよそ50分の1だ。50分の 1？ 同じ性能を動かすのに昔は20ドルかかっていた。今は40セントだ。1万円が200円になった感じか。それは商売の前提が変わる。その通りだ。前は原価が高すぎて遊びに使えるものではなかった。じゃあ2つ目の早くなったっていうのは？早いものだと声が返るまで 0.3 秒前後になった。人と話す時の相づちくらいの速さだ。うまい例えだ。ここが遅いと会話ではなく順番待ちになる。返事を待ってる時間って遊びじゃないもんね。3つ目が記憶だ。前の話を次に開いた時も保てる。これは安くなったから実装できるようになった側面が大きい。それは大きい。覚えててくれるとこっちも情が湧く。その情がそのまま滞在時間と課金になる。ある調査ではキャラと話すアプリの1回の滞在は17分だった。仕事で使う AI の倍以上いる。通勤の片道分だ。そして大手が動き始めた。日本ではドラゴンクエスト10だ。嘘。ドラクエに今年の3月に話しかけられるお供のキャラを入れると発表した。中国の大手も既存タイトルに AI の仲間を足している。ロブロックスは会話の記憶を公式機能にした。
遊ぶ場所の方が先に対応してるんだ。つまり技術の実験じゃなくて商品になったってこと。そこが節目だ。安く早く覚える。だから今なんだ。安くて早くて覚える。だから今なんだって話だったね。沈んだのは一本道の物語を AI でやろうとした方だ。それがさっきの50人のやつ。そうだ、Whispers from the Star というゲームだ。原神を作った会社の創業者の新しい会社が出した。それ業界で一番当ててる人じゃない。資金も人も足りていた。およそ50人で宇宙で遭難した少女と話すゲームを作った。それめちゃくちゃ面白そうだけど。実際に面白かった。遊んだ人の評価は8割が好評だ。じゃあ何が起きたの？同時に遊んでいた人はピークで964人。1年経った今は20人台だ。うわ、9割以上が消えてる。40人の教室なら残るのは1人だけだ。その通りだ。しかも悪評ではない。みんな満足して、そして帰った。満足したのに戻らないってどういうこと？物語が終わったからだ。良い映画を2回続けて見る人は少ない。ああ、そっか。感動したからもういいってなるんだ。ここにこの分野で一番誤解されている点がある。会話が自由なことと物語が自由なことは別だ。何を言ってもいいけど、話の行き先は決まってるってこと。いい言い方だ。まさにそこで遊ぶ側は気づいてしまう。自由に見えてレールの上を歩かされてたみたいな。そして AI がそれはできませんと言った瞬間に遊ぶ気持ちは折れる。一度言われるともう試さなくなるんだよね。同じ理由で既存のゲームに AI の会話を足すだけでも数字は動かない。便利な機能なのに続ける理由にはならないのか？続ける理由は会話の質ではなく遊びの構造が作る。一本道の物語は絶賛されても人が戻らなかった。勝てたのは毎回結果が変わって人と一緒に遊ぶ方だ。それが6人で2000万人のやつ。そうだ、デスバイ AI というゲームで作ったのは社員6人の小さな会社だ。うわ、こっちは完全に個人サイドだ。中身は単純だ。最大10人で集まって無茶なお題を AI から出される。無茶なお題って。例えば火山が噴火した。どうやって生き延びるか自由に書け。ああ、それ絶対みんな変なこと書くやつだ。そこだ。 AI が1人ずつ判定して生き残ったか死んだかを返す。笑いが AI じゃなくて友達の方に向くんだ。いい言い方だ。 AI は進行役で面白さは人が作っている。ここが沈んだ方との決定的な違いだ。 AI に物語を任せていない。任せてるのは判定だけってこと。そうだ。だから AI がそれはできませんという場面がそもそも来ない。断られないように AI の持ち場を狭くしてあるんだ。それなら毎回違うし飽きないか。数字がそれを示している。出して3日で1日70万人が遊んだ。3日で70万人？ 1ヶ月で1000万人、3ヶ月で2000万人までいった。東京と大阪の人口を足しても足りない数だ。しかもその後黒字になっている。ここが個人にとって一番大事だ。でもどうやってそんなに人を集めたの？ここが大事な点でゲームの販売サイトには出していない。じゃあどこで？ディスコードだ。世界中の友達同士がもともと集まっている通話アプリだ。友達がもういる場所で出したのか。誘う手間がないんだ。その通りだ。この方はお店に並べるより人のいる場所に置く方が早い。さっきの AI ローグライトも同じ方だ。毎回違う冒険がその場で作られる。だから遊ぶ理由が尽きないのか。そういうことだ。さっきの売上5000万円は推計3万6000本分。手取りにするとおよそ3000万円だ。2000万人ではないけど1人なら十分な数字だ。規模は違っても型は同じだ。毎回結果が変わるから人が戻ってくる。
他にも勝ってる例ってある？数定シミュレーターという中国のゲームだ。皇帝になって命令を自由な文章で書く。命令を自分で考えるのが楽しそう。翌日も戻ってきた人が 75%。 1回の遊びが平均7時間だ。7時間って休みの日が丸ごと解けてる。そこまで持つのは遊ぶたびに結果が変わるからだ。沈んだ方は終わりがあった、勝った方は終わりがないんだ。それがこの2つを分けた線だ。毎回結果が変わって人と遊ぶ方が勝った。ここまではいい話だったけど。AI チャットのゲームは遊ばれるほどお金が出ていく。売って終わりじゃないんだ。そこは考えてなかった。そこが根本的に違う。喋るたびに AI の利用料がかかる。でもさっき AI は50分の1に安くなったって言ってたよね。いい引っかかり方だ。単価は下がった。でも遊ぶ人と話す量がそれ以上に増えた。安くなった分みんな長く喋るようになったのか。だから合計は減らない。むしろ当たった作品ほど増える。一人当たりいくらくらいかかるの？文字だけのやり取りなら毎日遊ぶ人1人で月に13円から1100円だ。うわ、同じ遊びなのに80倍も差が出るんだ。どの AI を選ぶかだけでそこまで動く。ここが最初の分かれ道だ。声で喋らせたらもっと高くなる。跳ね上がる。1人当たり月に380円から2700円だ。月に1700円ってそれもう定額サービスの値段だ。いい着眼だ。しかもここに大きな前提がある。お金を払ってくれる人は遊んでいる人のおよそ 3% だ。100人いて3人。だから課金してくれた1人が33人分の AI 代を背負うことになる。うわ、文字でもゆつさん16000円。1人分の家賃みたいになってる。だから面白くて長く遊ばれるほど赤字が増える形になりうる。ヒットしたら終わるみたいな話。実際にそうなりかけた。さっきの6人の会社がまさにそれだ。大成功したのに？最初の1ヶ月で12億トークン AI が読み書きした文字の塊の数だ。それ気づくのが遅れたら積んでたやつだ。そこが分かれ目だ。出して3日で気づいて安い仕組みに乗り換えた。3日で判断したんだ。早い。その速さが黒字を作った。原価は後から直すものではない。個人でやるならどこを削ればいいの？手は4つある。普段は小さい AI を使い、難しい場面だけ大きい AI に渡す。3つ目は同じ前置きを毎回送り直さないこと。使い回すと割引が効く。毎回同じ説明文を送ってたらその分だけ丸ごと払ってるのか。4つ目は量が増えたら値段を交渉すること。個人でも枠が大きくなれば下がる。全部一番賢い AI でやる。一番危ないんだ。そうだ。作る前に1人当たりいくらまで許すかを先に決める。面白いほどお金が出ていく。だから上限を先に決める。今年に入ってこの分野には2本の線が引かれた。法律の線と使いどころの線だ。法律まで来てるの。去年は聞かなかったのに。アメリカのカリフォルニア州で今年の1が1日に施行された。何が決められたの？まずこれは AI ですと相手に伝えること。人のふりをさせられない。キャラになりきらせる遊びだとそこがぶつかりそう。いい着眼だ。その上で未成年には3時間ごとに休憩を促す義務がある。うわ、遊びを止める側の機能を入れるんだ。そして自傷や自殺の話題には安全の仕組みを持たせること。これは確かにいるね。重いのは罰の形だ。実際の損害かおよそ15万円の大きい方を個人が直接請求できる。最低でも1件15万円。それ1000人に起きたら会社が飛ぶ。その通りだ。実際業界前大手は先に手を引いている。手を引くってサービスをやめたの？去年の11月に18歳未満の
自由な会話を全部止めた。一番の稼ぎ頭じゃないの、その層。それでも止めた。訴訟が続いて今年の1月に5つの家族と和解している。そっか、楽しいだけの話じゃないんだ。配信するお店の側も動いている。年齢の区分が付け直しになった。その6割がこれから全部見直されるってこと？そう見ていい。だから年齢と開示の線は後から引けない。でもこれアメリカの州の法律だよね。作った場所は関係ない。向こうの人が遊べる形で出せば対象になりうる。日本で作っても人事じゃないのか？ただし抜け道ではなく設計で外れる道がある。設計で外れるって会話をゲームの中身に閉じること。身の上相談の相手にしないこと。何でも話せる相手にした瞬間別のものになるんだ。そこが線だ。有徳州はもう施行済みで他の州も続いている。で、もう一本の線っていうのは AI をどこに使うかという線だ。ここに面白い実測がある。聞きたい。売れなかった作品は7割強が絵に AI を使っている。遊ぶ人が一番見るところだ。うまい言い方だ。逆に利益が出た作品は声と翻訳に使っている。ただし絵に AI を使ったから売れないとは言い切れない。もともと低予算の作品が多い事情も混じる。ああ、そこは見比べられないもんね。AI は遊ぶ人が品定めしない場所に置くほど効く。法律の線と使いどころの線、2本とも引かれたところまで来たね。結論を言う。 AI チャットは伸びている。伸びているのは会話ではなく遊びの型だ。会話の中身じゃなくて遊びの形の方か。そうだ。だから作る前に決めるのは3つ。まず型を決める。一本道の物語じゃなくて毎回変わる方。できれば人と一緒に遊ぶ形にする。笑いが人に向くと戻る理由ができる。2つ目はお金の上限だよね。1人当たり毎月いくらまで許すかを面白さより先に書いておく。面白さより先にっていうのが効くね。順番が逆だと当たった瞬間に止まる。3日で気づいた会社だけが残った。3つ目が年齢と開示。これは AI ですと出すこと。誰に向けて出すかを先に決めること。後から直せないなら最初に引くしかないもんね。この3つを決めてから初めて中身を作る。順番はそこだけだ。最初の一歩は何にすればいい？紙を1枚出して10人で遊べる形を1つ書く。そこに1人当たりの上限額を数字で足す。その紙が通らないなら作り始めても止まるってことか。今日一番持って帰るのはどれ？終わりのない遊びにすることだ。終わる物語は絶賛されても人が残らない。6人で2000万人と50人で消えた差はそこだったんだ。そこだけだ。人数でも予算でもない。作らない人にとってはどう見ておけばいい話？無料で長く遊べる AI チャットほどどこかで必ず線が引かれると思っておくといい。急に18歳未満は使えませんってなるやつだ。実際に一番大きいところが去年それをやった。遊ぶ側も覚えておいて損はない。最後までご視聴いただきありがとうございました。作る前の3つ決めてから手を動かしてくれ。チャンネル登録と高評価お願いします。聞きたいことはコメントで待ってるね。メリノちゃんでした。